寄ってらっしゃい、見てらっしゃい。都市伝説になぞらえた連続密室殺人事件、その犯人である釘男の正体とは。事件の真相を明らかにする超推理フィナーレ始まるよ。一連の事件の謎を解くには、まず釘男について知る必要がある。釘男とは金井区に伝わる都市伝説だ。殺したい相手の名札を人形と一緒に教会裏の木に釘で打ち付けると、釘男が現れてその相手を殺し、無数の釘で貼り付けにすると言われている。そんな都市伝説通りの連続殺人事件が半年前から本当に起きちゃったんだよね。それらの事件現場には釘打ちされた死体と人形、そして密室という特徴があった。最初の事件は半年前、鎌崎地区にある秘密クラブで起きた。殺されたのはオーナーのジジイで、死因は絞殺。法外な霊と勝負やイカ様が横行してたらしいから、どう考えてもヤバい場所だったんだろうね。ドアの鍵はグラスの中に入っていたし、外に繋がる通気口も位置が高く、脱出は不可能に見えるんだけど、犯人は貼り付けに使った釘を足場にして壁を登ったんだよね。打ち付けられた釘が下に曲がってたのはその証拠。事件当時、通気口はネジ止めされていなかったから、簡単に外して脱出することができたんだ。次の事件は3ヶ月前、銀馬地区近くの洋館で起きた。殺されたのは屋敷に住んでた不動産屋のおっさんで、死因は絞殺。地上げや不正取引で金儲けしてたってんだから、そりゃ殺されるわって感じ。現場で出入り口になりそうなのはドアだけだった。ただそのドアの鍵は貼り付けにされた死体の下にあったんだ。犯人がドアから脱出した後、その鍵を部屋に戻すのにトリックを使ったんだ。通気口から人形の目を経由した手ぐすで死体の上半身を支えたんだよね。あとは部屋から出たら鍵をかけて、通気口から鍵をシュワーってしてドーンと密室完成。通気口から鍵を死体の下に投げ入れ、手ぐすを回収すれば、死体の上半身が倒れて現場の状況が完成するって仕組みだね。死体の上半身に刺さってた釘は貫通してなかったから、本当に貼り付けされてたわけじゃなかったんだよ。3つ目の事件は1ヶ月前に銀馬地区の美術館倉庫で起きたんだ。死んだビッチの死因は撲殺。美人だからって調子に乗ってたらぶっ切れされちゃいましたとさ。鍵は倉庫内に人形と一緒に絵画に貼り付けにされた状態だった。これも鍵を室内に戻すためにトリックを使ったんだ。人形を打ち付けた絵画を窓際に立てかけてから部屋を出て、あとは窓越しに鍵を絵画に釘打ちして、その絵画をバターンと倒せば完成。過去の事件についてはこの3つで全てだ。そして現在、金井区の時計塔で新たな事件が起きた。殺された女の死因は絞殺。あのガキンチョに僕に任せてなんて言ったんだから、ちゃんと解決しないとね。現場は時計塔の3階という高所だ。ドアは内側から施錠されてて、窓のシャッターもロックされていた。だけど窓の下が雨で濡れていて、そこにあった2体の人形の釘にはすった跡が残されていたんだ。つまり犯人は2体の人形に縄ばしごをかけて窓から脱出したんだろう。俺様ちゃんのロジックに不可能はない。なんでハララさんの真似を。とにかく窓から出た犯人は縄ばしごを降りながら足場を切っていった。こうしておけば後でロープの片方を引っ張るだけで回収できるんだ。シャ
てくるから、ロープを回収すればロックがかかるんだね。オートロックに気づくとは、ご主人様のシャッター愛あってこそだね。こうして回収した縄ばしもは、教会関係者しか使えない焼却炉で燃やされたんだ。だから釘男は教会関係者ってことになったんだよね。だけどここで一つ疑問が出る。釘男の犯行にはもう一つの特徴があって、被害者は全て考察されてたんだけど、この情報は世間に公表されていないんだ。でも美術館の殺人だけは死因が撲殺で、後から考察の跡がつけられてたんだよね。つまり釘男の犯行に見せかけた臨場犯がいたんだ。でもその正体が分かっている。まず釘男の正体は、通気口を通れる細身の体格で、鍵を正確に投げ入れられる器用な手先を持ったやつ。さらに焼却炉を使えた教会関係者となると、神父だ、釘男はあなただ。そして便乗犯は、被害者が全て考察であることを知っていた人物。常に第一発見者だったおかげで、釘男の犯行に見せかけることができた。犯人の正体は信者だ、便乗犯はあなただ。の真実だ。